しゃみや咳をする瞬間、腰が怖くなる人、それ腰を痛める前兆かもしれません。実はこの反応、放置すると長引きやすい人の特徴があります。咳やくしゃみはお腹と体幹の圧を一気に高める動きです。研究でも椎間板への圧が急上昇することが示されています。前兆1、咳やくしゃみで腰だけでなく足に痛みが走る。前兆2、しびれがいつも同じ場所に出る。前兆3、歩くとつまずく、足に力が入りにくい感じがある。これらは神経が刺激されているサインの可能性があります。特にしびれや痛みがどんどん強くなる、足の力が明らかに落ちる、この場合は早めの受診が勧められます。受診すべきサインがなければ無理に我慢せず、動き方を調整することが大切です。実は痛みへの恐怖が強いほど回復が遅れやすいことも研究で示されています。この3つの前兆、当てはまったものをコメントで教えてください。次は安全な対処法を解説します。